たのに。司ちゃん、雨降ってきたね。そうね、傘買ってる暇はないから入り口まで早足で行きましょう。こんな風になってるんだ。どこ見回しても可愛い。なるほど、雨がっぱね。確かにこれは微妙だわ。カッパのお嫁さん超可愛い。なんであの二人が仲良く遊園地でデートしてんのよ。そりゃ夫婦なんだから。結構雰囲気あるわね。そうだね。見て旦那様、ほらオブジェが。本当だね。これは結構いいんじゃないか。やっぱすごいわ夢の国。ああ、大人気映画シリーズのあれね。へえ、結構映画の世界観を再現してあるわね。これはすごいな。いいぞ夢の国。あれ、どうしたの旦那様。これもう一回乗りたい。柳先生、どうしてここに。やあね、遊園地くらいみんな来るわよ。偶然手に入ったチケットで同僚の何とも思っていない異性を誘うだろうか。いな、断じていな。ラブコメだ。これは間違いなくラブコメだ。主役は谷口先生、そしてヒロインは柳先生。恥も外聞もなく鉄頭鉄尾全力で離脱だから、おそらく入場券は当たってないってことよ。つまり谷口先生は柳先生のことが好きってことよ。次はこれ。これはなんというか、かなり攻めたアトラクションね。そうだね、とても攻めてるね。こう見ると誰がどう見ても好意があるね。おっと手が伸びた。ここで決めるか谷口。ゴールならず。あの、かなりのビビリなので終わるまで手握っててもらえますか。せっかくだしちょっとゲームしない？旦那様。ゲーム？そう、自分のを取るんじゃなくてお互い相手が喜ぶであろうものを。いや、あれは怒られるやつだな。旦那様。多少盛り付けがぐしゃぐしゃでも美味しく食べられるわ。え、なんでわかるの？言ったでしょ、旦那様のことはお見通しだって。マーフィー、今日は来てくれてありがとう。あー、かわいい。ああやってはしゃいでる司ちゃん、いつもと雰囲気が違ってかわいいな。しっかり晴れたわね。この後パレードと花火やるってさ。本当？楽しみ。すごい好き。柳先生を誰にも渡したくない。だから今日絶対に思いを伝えて恋人同士に。綺麗ですね。ああ、結婚しちゃいます。え、今なんて。あ、いや、すみません急に。僕も同じ気持ちです。